今回こそ遺跡に触れられるのか。これは夢。遺跡はもう答えてくれないのか。もしかしたらと思ったが、やはりそんな甘くないんだな。やっとこの日を迎えて新しい人生が始まると思っていたのに。俺はバカだな。全てが変わってしまうのなら何も思い出したくない。でもどうしても後悔してしまう。まだ間に合う。今すぐ南極を離れよう。もう一時避難が始まった。今なら邪魔されることはない。もう一歩も動けない。それに誰かがスイッチを押さなければすぐにここを離れるんだ。この世界のためにも君自身のためにも。なんだ、君でも泣いたりするんだな。俺のために悲しんでくれる人間がいただけで満足だ。もう少しで終点なんだろう。リゲル、リゲル、起きて。リゲル、リゲル、起きて。もうすぐ着くよ。お姉ちゃん、リゲル、どのくらい寝てた？ 2、3 時間くらいかな。もうすぐ回収地点だよ。飛行機に乗ればこんなところとはおさらば。本当？やっとここから出られるんだね。うん、もう安全だよ。リゲルね、なんだか嫌な予感がするんだ。確かに安心するのはまだ早いか。何？ジェクシー、まずい。車から降りろ。どうしたの？前方に待ち伏せ。やっぱりそう簡単には脱出させてはくれないんだ。前の車が爆破されちまってこれ以上進めなくなった。降りろ。敵はロケットランチャーもした。リゲル、武器を持ってついてきて。
終わった。今回はここまでみたいだね。ここで諦めるの？まだ約束の時じゃないのに、どうして出てきたの？諦めムードだったから励ましてあげようかと思って。目的を果たすその瞬間まで、この体は私が操る約束だったはずだよ。破るつもり？もちろん約束なんて破ったりはしないよ。でも今はピンチなんじゃない？ロレンに制圧されちゃったんだから。こんなの大したことじゃない。思いがけない災難っていうのは考えるより早く来ちゃうものね。私はただ忠告しに来ただけよ。自分の立場を忘れないで。あなたの意識は母体にとって侵入可能なものなんだから。そんなの絶対させない。本当に？分裂素体が母体に逆らうなんて絶対無理な話よ。私たちの計画が母体、特にあの人に知られちゃったら全部おしまいだからね。理解したらもうちょっと我慢してね。何するつもり？今回は私を信じて。これで逃げられるから。逃げられただと？バカが。お前らガン組並べてガキ一人捕まえられねえってのか。お言葉ですが大佐、東地区を捜索していた参考小隊とも音信不通になり、その後全員頭部を撃ち抜かれた姿で発見されました。相手の射撃技術は極めて高いものです。こちらもすでに装甲部隊を展開しました。役立たずか。大変申し訳ございません。しかしそれ以外はほぼ殲滅いたしました。また被験隊も一体、ご命令通り戦車で処分済みです。南極の虫けらなどいくら殺しても意味ねえんだよ。被験隊を全て処分しなければわしらに災いが降りかかるんだぞ。すぐに増員して山を封鎖しろ。更地にしてでも見つけ出せ。はあ、大佐、報告です。キリルか。どうした？ウィリアム教授の専用機が間もなく到着します。誰だって？例の方です。はあ、奴自ら足を運ぶとはな。もしあの被験隊に大した価値がないのなら、わざわざこんな山奥には来ないはずだ。はい、間違いなく遺跡研究に関係があるのかと。ウィリアム教授が先ほど処理した被験隊の残骸を全て回収するよう要求してきました。なぜあいつがそれを？それは自分にも。とりあえず命令に従え。逆らったら首が飛ぶからな。だが残骸の周囲半径100メートルは全て火炎放射器で燃やせ。細胞一つ残すなよ。はっ。あのゲスめ、絶対にあいつの思い通りにはさせん。急いでもう一体の被験体もこの世から消さなければな。だがあいつが立ち会うのならわしらもおっぴらには動けん。何か方法を考えねば。大佐、これはチャンスかもしれません。お前の考えはわかる。だが今は待つんだ。まずは何があってもあいつの手に被験体が渡るのを察ししろ。はっ、手配します。それからウィリアム教授に失礼がないようにと、中央防衛局のバシリ中将から大佐が基地に戻り次第本件の報告をするようにと。手柄の匂いだけはこんな僻地でも嗅ぎつけるんだな。まるでハイエナだ。わしは先に基地に戻る。さっさとあの被験体は処分しておけ。はっ、ワルシャワの魂に安らぎを。エンロはるばるお疲れ様です。おやおや、
ベリア大佐直々にお出迎えいただくとは。バシリ中将の使いに無礼を働く度胸はございません。ウィリアム教授はご一緒ではないので。私が残響を委任されています。ウィリアム教授は頃合いを見ていらっしゃると。そうでしたか。副官のキリルが皆様のためにお休みできる場所を用意いたしました。ベリア大佐のお気遣いは痛み入るが、我々はすぐに被検体の捕獲に向かわねばなりません。これは副隊長のコードネームシュガーです。シュガーは最も優秀な部下です。ウェアウルフ隊の任務には必ず同行させています。君がここの司令官さん？ただのデブなおっさんじゃん。シュガー、失礼だぞ。随分と個性的な副隊長殿のようで。ここの軍人さんってみんなこんなうだつの上がらない雑魚なんですか？道理で完全免疫体すら捕まえられないわけだ。情けない。シュガー、その辺にしておけ。はい。ベリア大佐、すぐにでも作戦を開始したいので、司令室に案内していただいても。承知いたしました。大尉がそうおっしゃるのなら遠慮なく作戦に取り掛かりましょう。シュガーは私と司令室へ、他はここで待機。了解。南極の雑魚たちを暴行したくてうずうずしてるよ。余計な時間を費やしてしまった。行きましょう、ベリア大佐。さあ、どうぞこちらへ。機内で報告書に目を通しました。状況はあらかた把握済みです。しかし前線の情報こそ最も信憑性が高いものです。大佐には現状をご教示いただきたい。バシリ中将を失望させたくはありませんよね。もちろんです。皆さんがいらっしゃる前に機械化歩兵2個中隊で被検体を包囲し、南極諜報員と被検体1名を処分しました。処分？ウィリアム教授の命令は捕獲のはずですが。被検体は非常に危険でありましてな。まずは重火力でその抵抗能力を奪わねばなりません。回収した残骸はこちらで保管しておりますぞ。ご存知の通り、ウィリアム教授の作品は一筋縄ではいかない。わしらも何とか命令にお応えするべく努力したわけです。へえ、そんなにすごいんだ。あなたはよくやってくれています、大佐。しかしもう一体厄介なのが残っています。我々が来たのはそのためです。すぐに出発するつもりですが、その前にお伝えすることが。ベリア大佐。はっ。バシリ中将の命令により、これより捕獲任務の全権は我々ウェアウルフ隊が持つ。北コーカサス戦区の軍事資源配置権限は全て私が引き継ぐ。同時にウィリアム教授の到着以後はその安全確保任務を請け負うこととなる。これは中将が署名した文書だ。目を通してくれ。基地内部の指揮権異常について何か疑問は？それはもちろんありませんや。バシリ中将の仰せの通り、ウェアウルフ隊が捕獲されるのであれば何の意義もございません。ですが、わしも駐留部隊の司令官として参加させていただけませんかね。この地域の地形やセオリーについてはわしの方が皆さんより詳しい。それにたった今到着されたばかりのあなたでは、これだけの人数の兵士たちを掌握するのは難しいのでは。
わしを置いておいた方がスムーズにことが運ぶかと。大佐、指揮権を奪われることが耐え難いという気持ちはよくわかる。だがこれも作戦効率を高めるためなのだ。オレグ大尉、ウィリアム教授のために一刻も早くあの被験体を捕らえたいのはわしも同じです。もし命令の伝達がうまくいかず被験体を取り逃がすようなことがあればどう中将に説明するので？じゃあ聞くけど、君のせいで失敗したら責任取るわけ？当然だ。じゃあその時は君を撃っちゃってもいい？わしのミスなら構わん。シューガー、いい加減にしろ。部下の非礼を許してくれ。しっかり教育しておく。ちゅう。では基地駐留部隊の指揮はベリア司令官にお願いしよう。だが中将がこの任務をどれほど重視しているか、夢お忘れなきよう。今後は少しのミスも許されない。有言実行がわしのモットーです。大尉も同じでしたよね。言うだけなら誰でも言えるよ。これ見といて。座標？副隊長、これは被験体の居場所に決まってるじゃん。さっさと捕まえてね。どうしてそれを？君が持って帰ってきた肉片が教えてくれた。あれれ、君には教えてくれなかったんだ。肉片？肉片と会話できるとでも？相変わらずピーピーうっさいな。ほら言った言った、命令を伝えるのが君の役目なんだよ。ベリア大佐、頼む。有言実行がモットーだったな。わかりました。すぐに手配いたします。どうでしたか？ウィリアムは来なかった。シュガーとかいうガキが行っていた場所はもう調べたから。はい、先遣隊を派遣しました。確かに南極の者が活動していた形跡があるようで。あの穴、手任せじゃなかったわけか。クソが、あのタヌキジジイ、被験体の位置を特定できるということか。このままじゃわしらの立場が危ういな。そんな、一体どうやって特定を？わからん。肉片が教えてくれたなどと抜かしておったが、迂闊だった。あの肉片も焼いておくべきだった。やはりあの白髪の被験体どもは人間ではないようだな。わしらの故郷を滅ぼした怪物と同じなのだろう。だから戦車の処方でも殺せなかったんですね、ウィリアムめ。一体どんな化け物？今に見てろよ。殲滅に向かわせた部隊はどうした？被験体が捕まってしまう前に必ず処分しろ。信頼のおける者だけで隊を組みました。情報秘匿のため最小限の人数ですが。ああ、人数は少ない方がいい。知られれば首が飛ぶ。それとあの被験体は肉片になっても復活できるようだ。もう一体も同じぐらいしぶといと考えておけ。灰になるまで焼き尽くせ。はっ、徹底します。どうしたの？ここはどこ？今何時？寝ぼけてるの？一緒に基地外部の信号塔まで来て、今から敵の主力部隊をおびき出すところでしょ。どうして今ここで記憶が？前にここでリゲルの意識に触れたから。そうだ、あの子は花畑にいる。ここからそう遠くない。あの子のバーチャルモデルを安定させることさえできれば今回こそは。何の話？
何でもない。さっきはどこまで話した？チップを設置してロレンのネットワークに接続できたことで状況がつかめてきたって話でしょ。いいニュースと悪いニュースがある。それとおかしなニュースが。どれから聞きたい？おかしな？何者かが私たちより先にネットワークに侵入した痕跡を見つけたわ。プロの仕業ね。味方しか知らないはずの方法を使ってる。侵入からそれほど時間は経っていない。もし我々の仲間なら追跡して支援を要請することも可能かも。侵入の痕跡。カールだ。カール？モンドの部隊の隊長。空爆の要請権限を持ってる。空中支援があればロレンが大軍で来たってなんとかなる。待って、カールってついこの前戦死したばかり？それにどうして空爆を要請できるって知っているの？質問は後。とにかく追跡して。それとモンドに早く戻ってくるよう言って。ええ、分かった。カール隊長が生きてたのか？アテナが今逆追跡してる。まだなの？無理言わないで。簡単に見える？あ、繋がったみたい。その声はアテナか？カール隊長。モンドか？お前さん生きてたのか？はい。それにパン、いえジェフティーを確保してタサとも合流済みです。何？おお、名前を教えたのか。この作戦中散々嫌な思いをしてきたからね。それよりどうして私たちがここにいるかわからないんでしょ？そうだな。合流しているのならなぜ撤退しない？簡単に説明すると、私の妹も完全免疫体で今基地の中にいる。あの子も連れて行くのがケンプフェに出した条件だけど、まあ知らないよね。完全免疫体がロレンの手に落ちるのはまずいんでしょ。それとあんたが空爆権限を持っていることも知ってる。これから大軍と戦う可能性があるから、その時はよろしく。誰からその話を？協力するの？しないの？荷物はただの小娘だと思っていたんだけどな。蓋を開けてみればとんだ食わせ物だよ。反論の余地はないのだろう。あんたは他の任務があるんでしょ？ならなおさらこんなところで口論してる時間はないよ。情報通だな。他に何を知っている？あんたの暗殺対象のことも、任務遂行に役立つ情報も教えられる。そこまで言った覚えはないな。空中空母をこんな僻地の基地の爆撃に使うなんてあからさますぎ。大方ケンプフェ大佐が全て話したのだろう。大したお嬢ちゃんだよ。交渉成立だ。今はまだ基地内を偵察中だ。安全な場所に着いたら俺の座標を送る。詳細については合流後に話そう。そんな時間はない。すぐに作戦を始めないと。作戦？何の話だ？ジェフティが発案した崖から飛び降りて基地に侵入し妹を助け出すという作戦よ。まずは基地の外で騒動を起こして敵の主力をおびき出し、混乱に乗じて基地に入る。聞き間違いじゃないよな。いいえ、どうやらこれが彼女のやり方よ。アテナ待って。作戦内容を少し変更するかも。リゲルは汚染エリアにいる可能性がある。うまくいけば基地に入る必要もない。今さら？可能性があるというだけよ。どのみち敵をおびき出す必要はあるけど、奴らが遠くへ行けば行くほど無事に脱出できる確率は上がるから。それで結局どうする？まずは元の計画通りにロレンの部隊を誘い出す。リゲルがまだ汚染エリアにいるのであれば私が行く。アテナはその間に偽の情報を流してカールの脱出を援護して、リゲルが見つからなければ予定通り基地に潜入する。その時は
航空支援が必要になるかもしれない。汚染エリアに入るなんて正気なの？私が完全免疫体なのを忘れてない？ここで少し冒険すれば後々楽になる。それでも単独行動を許すことはできない。モンドも連れていく。勝手に消えたりしないから。リゲルのいる場所はわかる。モンド、一緒に来て。汚染エリア内では信号がつながりにくいから通信機を調整しておいて、リゲルを見つけたらすぐアテナと合流する。わかった。心配するな、アテナ。ジェフティは俺に任せてくれ。本当に基地の外でリゲルが見つかるならそれに越したことはない。わかったわ。カール、私が敵の注意を引いている間に隙を見て脱出して。お前さんたちの行動は重大な規律違反だと言いたいところだが、まあ無駄だろうな。モンド、聞こえるか？はい。お前さんの任務はあくまでもお嬢ちゃんを守ることだ。失敗は許されない。必ずや成功させてみせます。いい返事だ。アテナ、お前さんの合図を待っているからな。それでは諸君、幸運を。ええ、オーバー。カールと面識があったの？いいえ。じゃあどうしてあんなに詳しくカールのことを？私はただ知っていることを口にしているだけ。またそうやってはぐらかして。この計画がうまくいくといいけど。私を信じて、アテナ。ここまで来たらもう後戻りできないわね。ここから先は別行動になる。アテナ、気をつけろ。カールの安全を確認したらすぐにあなたたちを迎えに行くわ。隔離エリアは何があるかわからない。しっかり準備しておくことね。ああ。効果完了。ジェフティ、大丈夫か？うん。どうやら前より遠くの地点に降りたみたいだ。でも大した問題じゃない。きっと先回りできる。ここは遊園地跡地か。山の中にこんな場所があったなんて。汚染エリア内に入った。放射線量が高いけど大丈夫？まあ多分。ずっと警告音が鳴っているが、今のところ体に異常はない。早くここを越えよう。おい、ジェフティ。何？足元を見ろ。何かある。これは血痕？黒い血だ。どうやらここには重度の感染者がいるみたいだな。しかもこの音、一人や二人じゃない。息袋。俺たちは通称エリットと呼んでいる。だが息袋の方が分かりやすいな。この血痕はおそらく息袋同士が争った時にできたんだろう。息袋はもはや人間とは言えないが、生きるために捕食をしなければならない。ここみたいな重度汚染地域には他の生物がいない。よって奴らは共食いするほかない。この血痕の痕跡から見るに、体格に随分と差があったみたいだ。こっちの歩幅はかなり大きい。相当瞬発力が高いぞ。きっとパワー変異型の息袋だろう。残された痕跡はかなり深い。こいつが他のより弱い個体を林の奥まで引きずっていったんだろう。随分息袋に詳しいんだね。いや、俺も初めて見る。個人的にエリットに興味があってな。普通より少し詳しいくらいだ。フィリップ先生と似た趣味だ。父さんはどんなことに興味が？先生はよくもぞもぞ動く細胞サンプルをじっと見ていた。ちょっと引くな。とにかく息袋がいるのなら注意が必要だ。奴らは視覚こそ退化しているが聴覚が優れてる。こんなチャチな武器じゃどの道倒せない。戦闘を避けてこっそり進もう。